こんにちは、粟田洋介です。今日は自由なアイデアを出す方法についてお話ししたいと思います。それからこのキャンバスにアクリル絵の具で絵を描いていきます。このチャンネルではアート作りの楽しさ、モチベーションやインスピレーションをシェアできたらと思い動画を作っています。よかったらチャンネル登録をよろしくお願いいたします。いいアイデアがポンポン出てくる人とそうでない人の違いは多分慣れと経験だと思います。そんなの何年も何十年もかかるのではと思われるかもしれませんが、それほど時間のかかることではないと思います。それともう一つ方法があるんですけど、それは正解を考えないっていうことです。アイディアや答えというのは正解不正解にこだわらなければどんどん出てきます。要するに当てずっぽうということです。そんなんじゃダメだっておっしゃる方もいらっしゃるかもしれませんが、それでいいんです。例えば言葉だったら、野菜のようで実は果物の名前を挙げてみましょうという問題が出た時に、まあ答えを知っている人だったら例えばスイカとかそういうことが簡単に言えちゃうと思うんですけど、知らないことの場合は正解不正解にとらわれてしまうと間違えたことを言ってはいけないということで、答えを言うことを躊躇してしまいます。絵を描くときだったらどうでしょう。躊躇してしまうと筆やペンや鉛筆が動きません。まあアイデアが出てこないってことですね。しかし正解不正解にこだわらなければ、トマト、キュウリ、枝豆、リンゴ、そんな感じで全部間違えてたとしても、まあ当てずっぽうですから、どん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 言葉が出てきます。まあアイデアがいっぱい出てくるってことですね。その問題では不正解となればダメなのかもしれませんが、絵を描くことだったら正解も不正解もあなたが決めることなんです。もし間違いが許されない場合だったとしても、リンゴ、トマト、キュウリ、レタス、スイカとかっていろいろ言っているうちに一つぐらいは正解が出てくるかもしれません。躊躇して何も言わないんだったら100個当てずっぽうに言って1個でも合っていれば正解なわけです。野菜や果物のように答えが決まっていることだったらそれでは困るかもしれませんが、そういう時は検索すればいいわけですよね。でも答えが曖昧な、もっとグレーゾーンなこともいっぱいあると思います。アートにはそういうことがたくさんあるんじゃないかと思います。クリエイティブっていうのは想像することからできているので、正解でも不正解でもいいんです。まあ作風にもよるかもしれませんが、そういう正解も不正解もない世界ですから、答えを決めるのは作り手であるあなたなんです。だからあなたが作ったんだから、あなたの答えは全部正解なんです。だから躊躇しないで、どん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 アイデアを出して、そのアイデア使えるな使えないなって後で削っていけばいいんだと思います。その削っていくのを決めるのも作り手のあなた自身なのです。自由なアイデアなんて難しいんだって思うかもしれませんが、答えを勝手に自分で決めちゃっていいんですから、自由な表現ほど簡単なことはないんです。
先ほど正解不正解を考えずに、とにかくポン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 いろんなことを言っていけばアイデアがたくさん出るって言ったんですけど、それで覚えてられる人はいいと思うんですけど、私の場合はなんか思いついても書かないと忘れちゃうので、書くのに時間がかかってしまうような画材の場合はすごいスピードでアイデアが出てくると、そのアイデアに筆が追いつかないということになります。ですが、こういうペンでこういうのにこうやって書けば、書くスピードが頭の回転のスピードについてこれるので、絵の具でゆっくり書くっていうのもいいんですけど、アイデアをどんどん出してそれを形にしていく習慣をつけるっていうのはすごくいい練習になります。なんか寝る前にこういうスケッチブックに絵を描いたりしています。なんか描きかけなのか仕上がってるのかわかんないけど、こんな感じの絵とか、まあシンプルな感じっていうことで仕上がったことにしてるんですが、さっき言った答えなんていうものは全く考えないで描いています。寝る前に描いてるんで頭もあんまりはっきりしない状態で描いています。これとかさっきの絵もそうだったんですが、何を描くってこともあんまり考えないで描き始めて、そのランダムなアイデアをどういう風に締めくくろうかなと思って、この2つの手でなんかバランスをとって完成という感じで描きました。これもそんな感じですね。なんかこういうのを描いてると、こういう絵じゃなくてもいいんだけど、こういうシンプルなものでもしょっちゅう描くことによって想像しやすい頭になるんですよね。描いてないと何を描くのかっていうアイデアすらなかなか出てこないって感じになってきます。で、これとかもなんか寝る前に描いてるんで、ちょっと描いたら眠くなっちゃったり、ちょっと描いたら猫が来たから描くのをやめようとか、そんな感じでこの絵は数日かけて描いたんじゃないかなと思います。で、さっき正解不正解って言ったんですけど、ここの手なんですけど、こういう風に親指が内側に来てるときは手のひらが前に来るんですよね。ですが、これはこういう風にここに爪が書いていて間違えてるんですよね。で、書いてて気づいて、で、こっち側にもこういう風に手書いて、こっち側はこうなってるから、こっち側は正しい手になっています。でも、こんなに正しいも間違えてるもないんですけど、もしもこの絵を間違えないように描きたかったら、この絵をラフスケッチとして使って、違う紙とかキャンバスに清書して描くとか、そういうこともできると思います。で、今描いてる絵も、昨日このスケッチブックに描いた1枚の絵を元に描いています。やっぱり経験かってがっかりする方もいらっしゃると思います。例えば若すぎるから年取った人には勝てないんだとか、年取ってから始めるからもう遅いんだみたいな。でもそんなことは絶対ないと思います。なぜかというと、そりゃ物心ついた時から絵を描いていて、それで老人になるまで絵を描き続けてる人だったら、そりゃすごい経験で、それは活かしたらいいと思います。でもまだ若くて経験が浅いという方もいらっしゃれば、もうすごい年齢になっているんだけど、最近絵を描き始めたばっかりで経験もなければ、別に子供の時に絵が得意だったわけでもないという方もいらっしゃると思います。だけど、どんな人にもそれぞれのストーリーというものがあります。なぜ絵を描き始めたのか、まあそんな理由があってもなくてもいいし、ただなんとなくなのかもしれないし、絵を描く情熱だったりとか、絵を描くでも何でもいいけど、何かを始めるっていうからには何かしらのストーリーはあると思います。そのストーリーは語ってもいいし語らなくてもいいんですが、それが新さまであってもそうでなかったとしても、作品にそういう面白さっていうのは現れて人に伝わると思います。最初はなかなか難しいかもしれないけど、自分の答えを自分で見つけて、自分の良さっていうのをアピールできるようになれば、あなたの作品にはあなたの作品の良さっていうのが必ず現れることだと思います。それは経験が長かったとしても短かったとしてもです。慣れっていうのは、やらないでいると錆びついてしまいます。例えば1週間歩かなかったら歩けなくなっちゃうっていうのをどっかで聞いたことがあります。
体力的なこともそうかもしれないし、そういうバランス感覚も忘れてしまうのかもしれません。もし私が2ヶ月3ヶ月絵を描くのをやめていきなり描いたとしたら、多分何から描き出していいか躊躇しちゃうかもしれません。だからこの慣れっていうのは、何十年絵を描いていようが描かないでいると錆びついてしまうんじゃないかと思います。まあそうじゃない人もいるかもしれませんが、私だったら多分錆びついてしまうと思います。そして経験なんですけど、もしもあなたが今日絵を初めて描くというビギナーだったとしても、今日1枚描いて明日もう1枚描く、そして10日描くと10枚、3ヶ月描くと90枚、100枚近くも絵を描いちゃうってことになります。100枚の絵を描くっていうことはかなりの経験ということになります。こんな感じの絵が完成しました。タイトルは充実した夜です。これが元になった絵で、ほとんど変わらない感じで描きました。めったに描かないブログにも載せたんですけど、この絵を描いてたらいつの間にかこの猫が足元にいて、で窓のところにもこっちの方の猫がいて、これが充実って言うんだなと思って、こんな感じで描きました。この月とか星の色が黒でっていうのが色付きで描きたくて、ピンクと黒と白の絵とか、まあ、ターコイズと黒とかそういう感じで色がつけたいなと思って、でなんかちょっと違う感じになったんですが、こういう風になりました。でこの部分最後ちょっと直しました。こっちの方ではこの人間の足がうーんって出てて、これはおかしくないんですけど、こっちのアクリル絵の具の方の絵はここの方がふゆんって出て、こっちがふゆんって出て、すごい不自然だったので、まあ直しても直さなくてもいいと思ったんですけど、この月の部分とかこういうところがいい加減で、ここまでいい加減だとちょっと変だと思ったので、ここは直しました。この絵は間違いだらけの絵です。でもいいんです。やっぱり自分の基準で決めなきゃ作品というのは作れないんだなと思います。ということで今回の動画は以上です。この動画が少しでも良かったと思った方はグッドボタン、チャンネル登録やコメントなどをいただけると嬉しいです。 YouTube の他にブログや Instagram、Twitter、Facebook の方もやっておりますので、よかったらそちらもご利用ください。最後までご覧いただきありがとうございます。また次回お目にかかりましょう。さようなら。